1.9 0までが11とポイント稼いでますね。そうですね、かなり強いですね。ブルガリアデュデバです。ゆか、これまたデュデバもゆかを得意にしています。規定では 9.90 を出しています。伸身のダブル決まった。高いですね。独特なこなしですね。これも屈伸のムーンサルト、ね、はい、初めは伸身のダブルで、2つ目は屈伸のムーンサルト。ほとんど男子と変わりませんね。このままいきますと、このドゥデバもかなりの高得点が期待されます。着地もここまで2つ決まっています。さあ問題はこの3つ目、何を持ってくるか。3つ目事実からですね、テンポ宙返りから屈伸のダブル、決まった。これはいいですよ。失敗なし、決まりました。素晴らしいですね。ほとんど女子と男子と変わりませんね。そうですね、はい、ブルガリアのルデバ、見事なゆかの演技です。ブルガリアの選手はもう全員も気迫がありますね。なんかもう勝ってやるっていうような気迫がなんか感じられるんですけれども、これ意識の中にかなりメダルを置いてるんでしょうね。そうかもしれませんね。まだ規定では5位でありましたが、3位の射程距離にいます。これが屈伸のムーンサルト、ピタッと着地もマットに吸い込まれています、床に吸い込まれています。さあ306番、このドゥデバの床の得点がまもなく出ます。ほぼ 9.9 以上は出ますね。完璧という演技でしたが、どれぐらいの点が出るんでしょうか。場内がシーンと静まり返りました。1万5000人の観衆が得点に注目します。さあ 9.90 ちょっと出れば不満そう。そうですね。